皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢ちゃんだよ。霊夢のおもり役の、マリサだぜ。美味しいところだけを持っていくヨウムちゃんだよ。今日は、強制スクロール系のコースをやっていくよ。マリオ3の、飛行船のコースなんだぜ。お魚さんがいっぱい空を飛んでるね。最近、空から魚が降ってくるっていう事件がいくつかあったじゃない？ああ、野球場とかだっけか？え、もしかしてあのお魚さんって？うん。実は、マリオに踏まれたお魚さんが落ちたものだったんだよ。汚い靴で踏まれた魚じゃ、もう食べられないな。それにそもそもプクプクってフグみたいだから、調理師免許がないとダメなんじゃないかな。ここになぜか靴作り棒？よくわからないけど、とりあえず奪ってみました。とりあえずで奪うとか、サイコキラーだな。お、ここは靴脱ぎ捨てて上に行くのかな？違うみたいだよ。危ない、急げ急げ。ダメージは食らってしまったが、なんとか助かったみたいだな。危なかったんだぜ。霊夢、このコースはどうだった？意味ありげに靴があって、すっかり上に行くのかと騙されちゃったよ。では、いいねして次に行きます。マリオ、ゴーズ、スピードスケーティング。冬のオリンピックの競技かな。ふむ、青いトゲネットを避けながら氷の上を進んでいけばいいんだな。今回のコースは、そんなに難しくない感じだね。敵の数は多いけど、焦らなければ大丈夫そうかな。ところどころにキノコもあるけど、できれば使うことなくクリアできればいいよな。3連続で来るところも、無事にしゃがんでクリアできたよ。ヨウム、このコースはどうだった？氷ブロックがうまく使われてて、気持ちよくスケーティングできたんじゃないかな。コース名、読めません。ブラジルの方のコースは、珍しいな。なんか、すごいトゲコンボの数だよ。すごい迫力だよね。足場も狭いから、ここまでの2つのコースよりもだいぶ難しそうだね。トゲコンボが、どこまで届いてくるのかしっかり見極めながら行かないとな。うまくかぶれませんでした。よし、これで一回は当たっちゃっても大丈夫だね。ただ、溶岩に落ちたら当然ダメだから、油断は禁物なんだぜ。ずっとこのくらいゆったりした感じだったら、いいんだけどなぁ。今度は壁キックみたいな感じで登っていくんだね。今のところも、普通にジャンプしたんじゃ届かないね。階段状になってるから、タイミングを見ながら登っていくんだぜ。トゲネット取られちゃったね。もうダメージくらいないっていうのは不安だよ。でもとりあえず、中間取れたから一安心だな。ここまで結構長かったから、またやり直しは大変だもんね。この後、どんどん難易度上がっていくのかな？中間取った後は難しいギミックがあることが多いから、あるかもしれないんだぜ。あったのはトゲネットだったね。あ、取れなかった。よし、今度こそ決めてやるよ。どうせ皆さん期待してないから、気楽にやればいいんだぜ。一マスしか足場がないから、かなりドキドキだね。ワンミスが命取りになっちゃうから、一瞬も気を抜けないのが、辛いところだよね。画面外に消えるジャンプをしないといけないのか、今までのマリオメーカーの経験と勘がものを言う感じだね。
鳥混合の攻撃がどんどん激しくなってきたよ。正直、そろそろゴールが欲しいです。お、スクロールが終わったから、あとは下に降りていけばいいみたいなんだぜ。もうゴリ押しで行っちゃおうかな。霊夢、どうせ普通に行ってもダメージ食らっちゃうだろうから、まだやらない方がいいよ。失礼な、私はダメージなんて食らわないんだからね。霊夢、このコースはどうだった？オリンピック後半も、頑張れ日本。全然このコースの感想じゃないじゃないか。内村選手、団体&個人総合、金メダルおめでとうございます。